チャット GPT 活用法です。プレゼン作成がもう怖くない効果的なプレゼンを作る方法をご紹介します。はい、こんにちは、こんばんは、カゴです。僕の経歴こちらです。はい、このチャンネルではマーケティングや IT 技術を活用して自分のビジネスを進める方法を学べるチャンネルです。あなたのビジネスを加速するための有益な情報をお届けします。ということで、今回ですね、チャット GPT を利用したプレゼンの、作成で、こちらの方をですね、ちょっとお伝えしていこうかなというふうに思います。で、ですね、これですね、1、2、3、はい、ポンってできるプレゼンをちょっと説明するっていうよりは、やっぱりプレゼンテーションってね、個々にいろいろあって、まあ、これ企画書とかにも関わってくる内容になるので、今回これご説明しようと思ってるのは、時間短縮や、アイデア出しの助けになるような形で、チャット GPT が、お役に立ちますよっていうことをご説明しようと思うんですね。なので、これからプレゼンを作ろうとする人とか、企画書を作ろうかなというふうに思ってる方は、有益なね、ちょっと、まあ、僕がこれでいいんじゃないかなというプロンプトとかも用意してるんで、もしよかったら最後まで聞いていただくと、そのコツがわかるかなというふうに思います。ちなみに、備考欄の方に今回のプロンプトも全部置いとくんで、よかったらそれ使ってください。はい。では、目次です。チャット GPT について簡単なご説明させていただいて、でプレゼンの作成の基本要素としてなるものをちょっとチャット GPT にも聞いてみようかなというふうに思います。あと、まあ、プレゼン作成の実践ということで、実際に具体的にどういうことをチャット GPT に聞いて、でプレゼンに落とし込めばいいのかというところをちょっとやっていこうかな。であとはですね、プレゼンに対して出来上がるものをブラッシュアップするために改善するポイントですね、それもチャット GPT にを使ってやろうかなっていうふうに思ってます。はい、チャット GPT の勉強会、私カマゴンやっております。ご興味ある方ですね、 LINE 登録していただきまして、勉強会の案内を、しようと思ってます。LINE 登録するだけではちょっと僕メッセージ送れないんで、よかったら勉強会に興味ありますって言っていただくと、次回のですね勉強会をお送りしようと思うので、ぜひ、ご登録お願いします。はい、ではですね、もう基本的なところでチャット GPT とはというところからお話ししようかなというふうに思います。はい、チャット GPT とは OpenAI が開発した自然言語処理技術を活用した AI になります。で、情報の提供をしてもらったりとか、文書の生成をしてもらったりとか、であと考えてくれる、ここが一番大事なんですね。今回もこの考えてくれるっていうところを、利用してプレゼンテーションを作っていこうかなっていうふうに思います。でまずプレゼンテーションを作る上での基本要素っていうところを、やっていこうかなというふうに思います。はい、それではですね、早速ちょっと画面の方で説明していこうかなというふうに思います。まずですね、プレゼンを作るっていう段階でちょっとですね、まあ、仮定として、新製品の顧客管理システムっていうのプレゼンを作ろうっていうことで、とりあえず設定してみようかなというふうに思います。ここはですね、自身の、何かやりたいことの内容を入れた上でやっていただければいいかなというふうに思います。ただ、今回ね、本とか、まあ、いろいろ買い漁ってやるっていうよりも、ちょっとチャット GPT とだけでやり取りをして、で初めての人でも分かりやすいような感じで、説明してもらいながらやるっていうところを想定してます。なので、ちょっと質問事項っていうのがちょっと、まあ、具体的な内容以前の問題のところも、やるんで、ちょっと見といてください。はい、まずですね、ここの1番ですね、新製品の顧客管理システムという設定で、ゴールの設定をちょっとしたいかなというふうに思います。で、ゴールの設定をする前にですね、まあ、こういう感じで聞いてみましょう。新製品の顧客、管理システムのプレゼンテーションを作りたいです。目的には何が考えられますかっていうことをちょっと質問してみます。はい、そうするとですね、こういった形で説明してもらいます。まあまあまあ、多分一番最初にね、ブレずにちょっと考えないといけないところというか目的になるのかなと思うんですね、プレゼンに対して。なんでここを中心にして、作っていこうというところをここで決めていけばいいかなというふうに思います。例えば製品の説明をしたいものなのか、
でもしくは競合性があるものの製品をちょっとアピールしたいのかとかね、顧客のニーズを解決するためのやつを中心にしたいのかとか、まあこの辺でちょっと、まあいくつも入ってもいいんですけど、まあ一番このプレゼンテーションで大事な部分っていうのは何なのかっていうところをここで考えていただければいいのかなっていうふうに思います。で、目的がですね、ちょっとね、まあこんな感じかなというふうに明確になったら、次に、必要になってくるものですね、上記の、ターゲットのオーディエンスとそのニーズについて教えてくださいみたいな感じで聞いてみてください。そうするとやっぱりチャット GPT 情報を持ってるんで、まあ、この辺の内容とかも、アドバイスしてくれると思います。例えばですね、まあ、ターゲットになるところっていうのは、まあ、ビジネスのオーナーであったり、マーケティングの担当者であったり、 IT の担当者であったり、エグゼクティブって何エグゼクティブ、あ、まあ、ここ読んでいただいてね、なんかまあ、この辺がターゲットになるっていうところを見ていただければいいのかなというふうに思います。これはあくまでまあ参考にっていうことなんですけど、まあ題材として多分プレゼンなりなんなりって立てるときにペルソナ設計っていうのがあるかなと思うんですけど、そういうのにも役に立つのかなというふうに思います。はい、ではですね、まあそこでターゲティングオーディエンス、まあいろいろちょっと出してもらったところで、次にやることですね、はい、上記の内容の効果的なストーリー構造を提案してくださいっていうふうにちょっと言ってみてください。そうするとですね、上記の内容を踏まえた上でこんな感じで、やってみればいいんじゃないでしょうかっていうストーリーをちょっと考えてもらうんですね。最初まあプレゼンテーションの始まりでみたいな感じでこう書いてて、問題の設定とかね、製品の説明した上で競合性の説明したりとか、まあ、基本的にはこれがベースになって進めていけば、ある程度納得いけれるようなプレゼンテーションが作れるっていうことなんですね。あ、こういうふうに止まったら、続きって打ってください。そうするとその続き打ちます。はい。はい。こんな感じで、クロージングまで出してもらいますね。はい。はい、こんな感じで、出してもらえるんで、まずゴールの設定、まあ、明確に目的は何なのかっていうのを、設定した上で、次にターゲットを絞りましょう。でその後にストーリーを作るっていう形で進めてみてください。はい、続きましてですね、プレゼンの作成の実践っていうことで書いてるんですけど、まあどちらかというとこう作成する上での、どんな形のことを、チャット GPT に聞いてで作成していけばいいのかなっていうところの実践というふうに言えばいいんでしょうか。見出し作ったりとか、サポート情報の追加したりとか、まあ、ビジュアル要素のアイデアやったりみたいな感じで、やっていきます。まずですね、見出しとキーポイントの生成をしようかなというふうに思います。で、こちらはですね、まあ、こんな感じでちょっと入れていただければいいかなというふうに思います。上記の内容のプレゼンテーションの見出しとキーポイントを提案してください。で、こんな感じで打つと、上記の内容を踏まえた上で、こんな感じの見出しとか、こんな感じの見出しとかっていう感じで、全部こう、作ってもらえるんですね。で、見出しに対するキーポイントっていうのもちゃんと出してくれるんで、もうそっくりね、この手順でやっていただいて、まずは一旦大元になるものを作っていただく。で、そこに肉詰めしていくと、多分プレゼンっていうのが簡単にできていくのかなっていうふうに思います。まあ、止まっちゃうとね、これね、続きって打ってください。で、そうすると続きからね、はい、やります。で、まあ、こんな感じで、まあ、上記の内容に対するね、こういう、プレゼンテーションの見出しとキーポイントを生成してくださいっていうことでお願いすると、こんな感じで出てきます。はい。で、次ですね、なんかまあ、サポートの情報とかもちょっと必要なのかな。まあ、関連情報ですねっていうのがやっぱいるのかなって思うんで、例えば上記の内容のプレゼンテーションで使用している関連のデータや事例を提供してくださいっていうふうに打つんですね。そうすると、チャット GPT 内にやっぱり資料を持ってますんで、こういうふうな形でいいですか、ここすごくないですか。はい、内容をですね、具体的にこう出してもらったりとかします。で、数字が出ると説得力にプラスになるので、やっぱりこういうことも活用して中に盛り込んでいけばいいのかなっていうふうに思います。はい。
プレゼンにはやっぱ数字台ですからね、グラフとかも、必要になるかなと思うので、まあ、次ですね、ビジュアル要素っていうのもやっぱり大事なんですよね。ただこれも自分一人で作ってるとね、なかなかわからないと思います。でこういうこともチャット GPT に聞いてみましょう。はい、上記の内容、プレゼンテーションに適したビジュアルの要素のアイディアを提案してください。はい、これで、打つとですね、上の内容で例えばグラフとかチャート入れましょうねみたいな提案とかですね、スクリーンショットがやっぱりあるといいですねとかですね、でインフォグラフィック、インフォグラフィックを使ってやりましょうねとか、でやっぱりビデオとかも作成するといいかもしれませんねとか、まあいろいろとねこういう感じで、提案してもらいます。はい、でこれを参考にしてプレゼンテーションの、まあ、ビジュアル要素をちょっと盛り込んで、でやっていただければいいんじゃないかなというふうに思います。はい、ですね、次はですね、ブラッシュアップする場合にどういうふうにして、まあ、改善ポイントをですね、チャット GPT の方に提案してもらうためにはどうすればいいのかというところをご説明します。まあ、プレゼン改善のポイントということなんですけど、まあ、まあ、一旦ざっくりこう作ってみて、で、まあ、いろいろこう手加えていかないといけないわけなんですよね。で、その時にプラスアルファ要素としてで、ね、ちょっとチャット GPT もちょっと使えるのかなっていうふうに思います。で、例えばですね、上記のプレゼンテーションで重要なポイントを選び出して整理する方法を教えてくださいとかってやると、まあ、ピックアップした内容で、具体的に何かこう伝える時にですね、こういう形で、こういうことを、明確にしたりとかっていう提案してもらったりとかして把握できたりとかしてくるんで、まあ、この辺はですね、まあ実際に作ってみて自分でこう整理するために使ったりとか、まあ、整理する方法ですねを、教えてもらったりとかっていう形で使ってみてもいいのかなっていうふうに思います。はい、で続きましてですね、まあクリアなメッセージ伝達事項みたいな感じで書いてますけど、まあどういうことかって言いますとね、こういうプレゼンテーションで伝えたいメッセージを明確にする方法を提案してください。まあ要はアイディアをくださいっていうやり方なんですよね。やっぱりね、チャット GPT に直接のね答えを求めるっていうのも一つの方法ではあるんですけど、やっぱり主体としてはやっぱりプレゼン作る側がやっぱり、最も考えないといけないところっていうのもあるので、あくまでもサポート的にチャット GPT 使うといいと思うんですね。なのでこんな感じで、例えばなんかこういうことを考えてるんだけど、ちょっと明確にする部分ってどういうところなのかなみたいな感じで聞いてもらうと、チャット GPT 教えてもらえますんで、例えばプレゼンテーションの目的を明確にしましょうね、一番最初にやりましたよね。でそういうところとかをちゃんと踏まえたりとか、まあキーポイントの定義をするとかね、まあそういうところをやってもいいのかなっていうことで思います。なので、まあ、アイデア出しだけじゃなくて、どうすればいいのかっていうことも聞いていただきながらプレゼン作っていただければいいんじゃないかなというふうに思います。で、一番最後なんですけど、まあ、究極にですね、フィードバックの活用ということがあるんですけど、まあ、こういう感じでね、上記の内容、プレゼンテーションを改善するためにチャット GPT にどのようなフィードバックを与えるべきか教えてくださいっていうふうに言えば、チャット GPT 自体が、僕こういう風に使ってなかったらいいよっていうことも提案してもらえるんですね。はい、だから、なんか例えばね、ここにも書いてますけど、まあ、ストーリーが良いのかっていうところを見てもらったりとか、まあ、直接ね、それを貼り付けて、これでいいのかなって聞いてもらっても、チャット GPT っていうのは答えを返してくれます。なので、そういう意味で、こう、やり取りをして作っていただくといいのかなっていうふうに思います。はい、それではですね、これで、まとめで、お話しようかなと思うんですけど、今回はですね、その直接的なプレゼンを作る、例えばパワーポイントを使ってこうですよっていう形のご説明しなかったんですよね。で、なぜかっていうところもあるんですけど、やはりチャット GPT っていうのはサポートとして使うべき内容のものなのかなと思うので、補填した形でチャット GPT 使った方がより効果的にプレゼンを作れるんじゃないかなと思ったんで、こういう動画作りました。
なので、皆さんもですね、まあ、チャット GPT 使うときに、例えばもうこれ企画書とかにも関わってくる内容になると思うんで、企画を考えるときって、0から1を作り出すっていうのはなかなか難しいんですよ、人間って。でも、チャット GPT に手伝ってもらうと、0を1に変えてから、そこから倍増させるのは自分自身でできると思うので、まあ、それと、サポートとして、相棒として、チャット GPT を使うっていう方法が、一番効果的に早く作れる方向かなというふうに思いました。はい。で、今回はまあこちらまでっていう形になるので、次回また動画作っていこうと思います。最後にですね、もう一度ちょっとアピールさせてください。チャット GPT の勉強会やってます。ご興味ある方、LINE 登録してもらえれば勉強会のご案内させていただきます。で、必ず、登録していただいて勉強会に興味ありみたいな感じで僕に送ってください。そうすると、勉強会の案内をお送りします。で、またちょっと定期的にやる予定でやってますんで、ちょっともし、まあ、初心者の方から上級者の方まで、いろんな方ちょっとお話聞いてみたいなと思うので、ぜひご参加お願いします。はい。皆様のビジネス応援しております。私、こういったの動画、流しておりますんで、もしよかったらチャンネル登録とかしていただくと嬉しいです。今後もまた業務能率化するための方法をご紹介する予定なんで、よかったら登録してください。はい。では、どうもありがとうございました。